今回ご紹介するのは、フェラーリ 296GTS です。外装はロッソイモラに包まれ、情熱的でありながら気品ある赤色が、所有する喜びを際立たせます。内装には、穏やかな色合いのサピアが採用されており、優雅な空間を演出します。さらに、Apple CarPlay が搭載され、スマートフォンの連携により、移動中も快適なデジタル環境を享受できます。足元には20インチマットグリジオコルサーロイホイールが輝き、力強い印象とともに、細部にわたるこだわりが感じられます。サスペンションリフターも備わり、都市部からワインディングロードまで、あらゆるシーンで柔軟かつ快適なドライビングを提供します。この 296GTS は、見る者の心を捉え、乗るたびに新たな発見と高揚感をもたらすことでしょう。